カッパ延長グッズ第7弾販売開始のお知らせです。日本最高級クラス黒毛和牛本革仕様カッパ延長ロゴ入り桶忘れ防止類で靖国神社のお守りも入る一生使える日本史上最強クラスの人生最後のお財布特典動画お金を引き寄せる方法成功者は誰もが知ってる簡単な秘密付き3日間限定販売になりますのでお早めにどうぞ。はい、どうもカッパ延長です。さてと、じゃあこの動画でもね、小野田議員いきますよ。小野田君議員ね、すげえっすよねこの人ね。で今度はね、この小野田議員がね、法務省と法務大臣にね、どういうことなんですかと、どうなってるんですかと、仕事しなさいよっていうね、要は日本にこの二重国籍者、まあこれもね映像あるんで、まあ興味ある方はちょっと確認していただきたいんですけども、何人いるかご存知ですかとね、わかんないって言っちゃうんですよ、あの法務省法務大臣側がね。で違法ですよねと。でまあ法務省の言い訳は、いや把握することは困難なんで無理っす、放棄するんですよね。でしまいには法務大臣は国民にね、認識していただくのが重要とか、なんかわけのわからんこと言い出すんですよ。は？え？言ってみわかりますね、わかんないとね、もう無理だと。いや無理じゃねえよ、把握しろよ。いやこの把握してない状況を作るためにね、そもそもがね、この職務放棄してきたんだろうお前らっていう、そこを疑いますよね。でまあこのやり取りね、まあ実際にねこの URL 載せとくんで確認していただきたいんですけども、ざっくりですけどね、この小野田さんが日本に二重国籍多重国籍者は何人いるのかね、把握してるんですかと、分かりますかと。でまあ法務省側がね、いや把握するのは難しいんで分かりませんって言うんですよ。でまあ小野田さんが、法律で二重国籍はね禁止されていますよねと、守らせるためには把握と管理が必要なはずですよね、何してんですか、今晩詰め寄るわけですよね。でここでね、この、古川大臣が出てきて、いやもう把握するの無理なんですよ、ね、難しいんですよ、把握するのは困難です、国民の皆様に認識していただくのが重要みたいな、わけのわからんこと言ってんですよ。でまあ小野田さんが、自分自身で把握するのが難しいのが一番の問題っていうふうにね、まあもう徹底的に仕事してますよね。いや本来国会議員の人たちってみんなこうあるべきだと思うんですけどもね、この自分で云々っていう部分なんか分かりにくかったかもしれないですけども、まあ要はこのなんか小野田さんがね、私は母から大きくなったら選びなさいという紙が来ると聞かされたが届かず、どうしていいか分からず違法状態になった、過去通知を送っていたはずでは、で法務省が理解が進んだので、やめたと、ホームページを充実させてるんでみたいな、要はこの今通知を送ってないんですよね。でまあ小野田さんが、自分が二重国籍だと知らないと、そもそもホームページなんか行かないし見ないし手続きもしないね。だからこれがそもそもね、要は国民の方からね、アクションがあったら対応しますよっていう法務省のね態度は、そういう態度だと。だからそれはおかしいだろうと。だからこそ二重国籍多重国籍を、許してる現状があるんじゃないのかってことを言ってるんですよ。これはおっしゃってること分かりますよね。でまあ小野田さんがね、私たちと二重国籍問題が取り上げられた翌年、国籍選択者はすごく増えた、慌てて手続きをした人がいるのは事実で、周知できてるはどうかと思うと、国籍は本当に重いものだと、日本がこういう法律を定めた以上守れる仕組み、せめて日本人が本人が把握できる仕組みを早急に模索していただきたいね。これ結局、これやらないのは、これをやられると都合悪い奴らがね、幅利かしているわけですよね。特にどこの誰とは言わないですけど。ね。2位じゃダメなんですかの人とか、いやパッと思い浮かぶと思いますけど。ね。あえて特にどこの誰とは言わないですけど。まあ実際この小野田さん、ね、過去ね、2位じゃダメなんですかおばさんとね、やり合ったことありますからね。のルーツ云々の話をしてくるんですよ、あの人は。でも小野田さんがね、もうバッサリこの切り返すんですよね。そういう話をしてるんじゃないと、違法か適法かの話をしてるんだっつってね。いやその通りじゃないですかね。ダメなことをね、ダメだっていうことをね、だって二重国籍多重国籍日本は禁止なんですよ。ダメなのにそれを堂々とね、なんだろう、
やっている、まかり通っている、ね、それを許している、うん、そこが問題ですよね、なんとかしましょうよっていうことを言っているのに、うん、やんややんや騒いでるんですよあいつらが、うん、しかしまあこのね、この法務省も法務大臣も何考えてんだっていうよりも何も考えていないというより、もうザル状態にわざとしてるとしか思えないですよね、うん、なんていうかね、まあこれ例えが合ってるかどうかわかんないですけど、要はこの子供がさ、ね、例えばなんかちょっとね、あの混ぜたね、子供たちがなんかさ、ね、要はパッとその場でこの答えにくい質問とかしてくる時ってあるんでしょ、うん、でまあ世の中のこのね、お父さんお母さんたちは答えるのはちょっと難しいなみたいな感じで、もごもごもごみたいなさ、うん、ね、あの子供が生まれる云々とかあの類の話とかね、うん、まあ、最近はそうでもないのかな、まあその要はそんなような状況じゃないですか、国会でね、国の要であるこの法ね、まあ国の要ですよね、この法律を司るこの法務省がね、そんなね、なんかこうね、あの親子問答をね、うん、展開するようじゃあまりにも情けなくないですかね、把握するのが難しいじゃねえよ、把握するのがてめえたちの仕事だろうよ、うん、いやもう最悪だな本当ことごとく、うん、ね、いや単純に職務放棄じゃん、職務怠慢じゃないですよ、放棄してますよこいつらは、うん、ね、法律があるのに調べられねえってどういうことなんだよ、じゃあ当然取り締まることもできないよね、だから取り締まりを放棄してるんだよ、え、そんな状態ってありえますか、あれ日本って法治国家じゃなかったでしたっけ、うん、だって日本国籍を取得する時点で他国の国籍を破棄させるっていうそういう書類を提出させてさ、ね、国がこの直接手続きを行った後、ね、日本国籍を与えれば済むんじゃないのこれ、だってだからそんなことすらやってないんだからさ、すごいよね、え、だってこのやり取りで、まあこれもね URL 載せとくんでね、ぜひ確認してもらいたいんですけど、法務大臣ですよ、うん、法務大臣が法律を守らないのが人間を、ね、そういう人間を把握できていないって言っちゃうんだから呆れるよね、え、じゃあお前は何のためにそこにいるんだよと、うん、お前が率いてる、まあ率いてるって言い方が合ってるかどうか微妙ですけど、法務省は何するところなんだ、あふんぞり返ってなんだね、天下り先、ね、こうなんか物色してニヤニヤするのが仕事かよ、おい、え、違うよ、一個人に聞いてるんじゃないですよね、国が管理すること放棄してどうすんだって言ってるわけですよね、うん、だからもう質疑になってないんだよね、この法務大臣とこの法務省の、これはね、まあもちろんそこに切り込んでったこの小野田議員はね、あの仕事しているね、あるいは数少ないね、この真っ当な議員の一人かもしれないですけど、相手がもうね、情けなさすぎて話になんないんで、まあ、そういうなんか変な、ちょっと違う意味でこのなんかこの注目すべき、まあ、神回とまでは言いませんけども、これはちょっとね、ぜひ見ていただきたいですよね。うん、ダメなパターンでって言ったらちょっとね、小野田さんには失礼に当たるかもしれないですけども、こんなことがね、うん、現実起こってるんですよこの国で、ひどいですよね。でね、こんなざまなのにね、岸田内閣のね支持率がね上昇するっていうわけのわからんことが起きるんですよ。まあ直接関係ないっちゃ関係ないんですけど、まあこれ当然マスコミが発表するね支持率なんで、支持率世論調査なんでね、うん、毎日ですから。なあ、よっぽどさ、この反日マスコミ界隈にとっても都合がいい内閣っていうことだよね。だつまり我々日本国民にとってはとんでもない内閣、とんでもない政権だっていう、まあある種一つの証明みたいなもんですよ、この現象はね。でね、この感染抑制コロナね、いやお前何もしてねえだろだって、うん、まあ岸田内閣支持率がね 54% に上昇したんだって、ありえなくないですか。ひどいよなあ、もう全力でね、交代させないと。やばいよ、本当にマジで。うん。ということでね、今回は以上です。ありがとうございました。ではまた、ごきげんよう。